テレ東。内閣府が発表した2020年11月の機械受注統計は、企業の設備投資の先行指標となる民間需要の船舶・電力を除いた受注額が前の月に比べて 1.5% 増え8548億円でした。プラスは2ヶ月連続です。内閣府は基調判断を下げ止まっているから持ち直しの動きが見られるに上方修正しました。5G 関連の投資が活発な通信業の伸びが目立っています。